んにちは。例の匠のザレ言部屋です。今回の話は車掌さんバッグ修理です。このバッグは約40年ほど前、古いカバン屋さんの軒先に飾られていたものを購入したものです。当時5000円ぐらいでした。長年使っているといろいろ傷みまして、今回は少し破れたところを補修します。ここは前回補修したところ。修理に使うものは革専用のゴムのりと薄い革の端切れ材です。補修用の革にのりをつけて乾かします。バッグの内側にものりをつけて乾かします。乾いたところで圧着貼り付けをします。いい感じでつきました。切れたところもきれいにくっつきましたね。ではまた。